テクパワーチャンネル始まります。今日は丸亀市に、コープ文化センターですね、カルチャースクールの指導に行ってまいりました。フラワーアレンジメント、かなりね、何十年も長い間通ってくださってる生徒様がいらっしゃいますので、本当にお上手なんですけれども、今日はコスモス、オミナエシ、リンドウ、それからヤブランの葉っぱですね、ヤブランの花とヤブランの花葉っぱを使ってお玄関なので、よかったらその動画をよろしくお願いいたします。ちょっとでもよかったらグッドボタンと、そして愛あるコメント、そしてよかったらチャンネル登録をどうかよろしくお願いいたします。70代のフラワーデザイナー、配信は不定期ではありますが、フラワーデザインの基礎 NFD の、ライセンスコースのレッスンの風景ですね、それを、コンテンツに頑張っております。よかったら応援してください。ではどうぞ。メオコラサンノセブケパチフェリス、リンド色で、ハサミもリンド色。じゃあここでよかったら、ここ、そうです。こっちがいいですか？あ、短めの方がこっちがいい。あ、ここでこの方がいい。じゃあ3つあったり、ここは分けない。そのままそのままいいですか？はい。B いきなり低くしたい。それから横からチェックして、なんていうか、まっすぐ、そう一旦チェックして、朝夕はね、本当に涼しくなりましたが、日中はと言いますと、まだまだ暑いですね。気分だけでも秋にしたいですよね。リンドウ、オミナエシ、コスモス、なんと華麗なコスモスでしょうね。可愛いですね。本当にお花を見てるだけで癒されます。皆さんワイワイガヤガヤとスタートいたしました。一本見ですね。お玄関などに飾る季節のお花です。お祭りがあったりいろいろするので、皆さんはとっても喜んでられました。でもまあちょっとな、夏暑いですからね、ちょっと持ちますかね。本当に早く涼しくなってほしいですね。
イントはお花のね、葉っぱ、あのお花には葉っぱがついていますが、そのまま使うとね、ちょっとジャングルみたいになってしまいますね。ですから間引くように葉っぱを少なめにします。リンドウなどは紫色ですから、あの緑色のね、グリーン、濃いダークのグリーンな葉っぱがいっぱいついてると地味になりますから、まあ、丸裸にするわけにもいかないので、少し、まあ、3枚あれば1枚あの省くとかね、あのちぎるとかして、あのつまんでちぎり取ります。コスモスもね、もじゃもじゃもじゃっと葉っぱがついてますから、少し、あもう全部取っちゃうとね、本当になんか棒切れみたいになってしまいますから、少し間引きます。そしてあのこの中にちょっとオアシスカバーに使ってるね、ゼラニウムの葉っぱのようなねものが入ってるんですけれども、ごめんなさい、ちょっと名前がわからなくって、お花屋さんが入れてくださったんですけれども、あのまた尋ねておきます。概要欄にあの書いておきますので、またちょっと時間が経ってから概要欄をご覧くださいね。今一人一人のお花をあのチェックしております。ちょっと密なところと、それからそなところ、ちょっと寂しいところを直しております。で、皆さん全体的に猫背、お花がね一本身なんですけれども、ちょっと倒れ気味なので、少しずつ角度を、まあ、反らせておりますね。それからヤブランの葉っぱがね、タコの足みたいにね、あっちゃこっちゃから入ってると、もう暴れん坊大将みたいになってしまいますので、三角形、三箇所にまとめますね。前二箇所、後ろ一箇所というように三角形にグルーピングいたします。まあ専門用語ですけれども、2、3本まとめて入れるっていうグルーピング、これとっても大事です。特に自然な感じに入れるときですね、コスモスとかリンドウとかを見ないし、このような自然な感じに入れるときはグルーピングってとっても大切ですね。はい。